今日はなんとカラコンをつけます。さくらさんのグレーのカラコンをつけたいと思います。まずはね、化粧水等を塗りたくります。一旦そう、なんかせっかくだから、いつもと違うことしたいなと思って、今日はグレーカラコンをつけちゃいたい。なんかヘーゼル系のカラコンも迷ったんですけど、私ヘーゼル系のカラコンに似合わなくて、ヘーゼルナッツって言ってるから、まあそう、ヘーゼル系もありかなと思ったんですけど、本当に私似合わないんですよねなのでちょっと今日はヘーゼル系は諦めて、どんな色なんだろう。つけます。おお、ちょっと待ってね、開かない、ちょっとまだ片身しか入ってないからまだ見せない。でも開かないの。開いた。じゃーん。ちょっと青。気持ち合うぐらい、すごい目が青くなった。グレー、青、カラコンインクなんで、せっかくだ、今日朝探してたクリームがさ、今これで使おうと思って探してたクリームなくてさ、え、ないじゃんと思って別のクリーム使ってるんですけど、今目の前にあった。目の前にあるんかい。前回はね、池袋2部とかだったので、そう、リハ、朝のリハ終わってからメイクしてもう間に合ってたんですけど、なんと今回は新宿の1部ということで、朝のリハ終わってからメイクしてたら間に合わないんですよ。そう、
だから頑張ります。メイク間に合わないよ。そう、朝に配信のリハをやります。そう、配信のリハ、ライオンのレッスン、朝からライオンになってくる。一回初披露、ライオンを狙え。白くなっちゃった。まつげが白くなっちゃった。頑張って、私がどこを歌ってるか探してください。今日の配信前までに、まあ、配信しちゃったらさ、私の歌割りバレちゃうから。おー、すいません、アラームです。ここからめっちゃ鳴ります。ここからめっちゃ鳴ります。ちょっと待って、切りますね。すいません、危ない、めっちゃ鳴るところだった。朝だよって起きるアラーム、起きるアラーム、おはようございます。肌ツヤツヤ、嬉しい。そのメロディーでアラームは嫌だ。え？テレテテテみたいなやつ。私のアラームを、私のアラームはめっちゃいろいろ、なんかもう設定するたびに変えすぎて、なんかもう分かんなくなってって、もうなんかとりあえず携帯から音鳴ればいいやと思ってます、アラームなんて。とりあえず携帯から音鳴って私のことを起こしてくれれば、アラームなんてもう何でもいいやって思っちゃってるので。やばすぎ。そう、だからもううちのアラーム音はもうとりあえず音が鳴るやつです。そう、起きれれば、もう目が覚めれば何でもいい。やばいかな。え、なんかめっちゃ、待って、ファンデーション、え、すごい、なんか中身出てんだけど。やばすぎ、嘘でしょ。そう、いつも使ってるファンデーション、え、ちょっと待って、最悪だ、早くな。
見てて。昨日の劇場が楽しすぎて一生アイドルしてたいってツイートしたらなんか4万も見られて90もコメント来てた。やばすぎ。すごすぎ。え、初めてなんだけど、初めてなんだけど、でもさ、ゆいゆいとかってさ、いつもさ、何十とか言ってるやん。あ、こういう感覚なんだなって思った。私はさ、もうこんな4万見られて90もツイート、何コメントつくことなんてさ、ほぼないからさ、ほんともうツイート100個して1個もないみたいな。1000個して1個ぐらいの気持ち。1000個して1個もないかもしんない。あ、全然匂わせじゃないです、本当に。ただ普通に私が昨日ふと思ったこと書いただけなんで、勝手になんか匂わないでください。はい、勝手に嗅がないでください。やめてください。本当にただただ単純に私がふと思ったことを書いただけなので。ねえ、最悪。めっちゃ中身めっちゃこぼれてる。見て。ほら、ここめっちゃ出てきた。もうつらい、こんだけのファンデーション無駄にしてる。そう、このねファンデーションがね、例えばね、私がこれを出す前だったらよかったんですよ。でも、もう出しちゃう後にさ、気づいちゃった。最悪だ。ちゃんと閉めてないからだ、自分が悪い。なんかコンタクトめっちゃ違和感。やだ、最悪。なんで、ちょっと一回外そうかな。なんかめっちゃ違和感。洗浄液で洗って入れます。15分、1783日、ありがとうございます。
お茶温めてた。半になっても配信始まんないなと思ったでしょ。お茶温めてた。ごめん。確かに劇場の集合写真マネージャーさんから来てないんだけど、劇場のツイートできてないんだが、本当だ。下書きだけしてんだが、そういえば何でなの？送って。お疲れ様です。昨日の朝のリハにいらっしゃるから、その時を、ごめん、その時にする。いや、なんかグループラインで言う、なんて言うんですか、なんかそういう率先力はない私に。うん、花粉症じゃないです、すいません、仲間になれなくて。花粉症じゃないです。お腹が空きました。昨日さ、めっちゃお腹空いたの。最後にご飯食べたのが劇場始まる前だから4時。あ、違う、でも昨日もう結局なんか先にもうメイクしちゃった方がいいと思って、先にメイクしてからご飯食べたから5時50分とかにご飯食べたのね。そっから何も食べてないからお腹空いた。飲み物はいっぱい飲んだよ。お水とか。そう、でもそっから食べてないからお腹が空きました。岩井純さんおめでとう。なんだっけこれ。あ、なんだっけ、熊、思いを届け、熊エンジェルキラキラ、ありがとうございます。わかりますかね、これで熊エンジェルキラキラ。で、今日髪きれいにしていきたいから、早くメイク終わらせよ。眉毛、風強いんだ。え、髪きれいにしてっても意味ないってことじゃ。ええ、ショックな事実。でも本当にさ、花粉症じゃないのマジでありがたい。このモーニングルーティーンリアルすぎる。あ、全然モーニングルーティーンじゃない。私のモーニングルーティーンなんてもう放送できない。
私のモーニングルーティーンなんてまず起きないから朝もう始まらない、モーニング始まらない。そう、今日あったかい、嬉しい。そうなんだ、まだ体感してない外でも。さあれじゃん、私今日移動がめっちゃあるんですよ。新宿もあるし、リハ、まずリハやって新宿行って、フィッティング行って、劇場行ってみたいな感じなので。そう、だからてか今日セリちゃん出れんのかな。それによってね、ライオンのね人数が変わってくるので。そう、コミさん出れないくて、セリちゃん出れんのかな。そう、移動大変、移動大変だと思う私。そう、でもセリちゃんとペアの振りがあるのでちょっと出てほしいで、そう、でも一応なんかちゃんと昨日もライオンの振り合わせみたいな時間があったんですけど、その時間にこう先生ダンスの、え、待って、なんかすごい今日左目違和感しかないんだ、なんでなんだ。そう、ダンスの先生が昨日のリハで来てくださって、こう一応セリちゃんいないバージョンの立ち位置もつけてくださったんですけど、本当にお大事にって感じ。みんな、体調不良が多いから、うん、私も気をつけなきゃなとは思って、てか気をつけてはいるんですけど。キシちゃんとかはね、なんか怪我みたいな感じだから、まあ良くはないけど、体調は悪くないってのはね、まだ安心ではあるよね。でも怪我も怪我で絶対大変なので。てか眉毛中途半端すぎて今ヤンキーお腹鳴っちゃっためっちゃお腹空いてる、ほら一生鳴らせる、お腹空きすぎて。やばいやばい、
髪の毛についちゃった。あ、ヤンキーじゃなくなったでしょ。最近眉毛がさ、左右対称じゃなくなってきてる。またちょっと綺麗に整えなきゃ。ここら辺かな。ここはないんだよね、私。なんか左の眉毛。ここが欲しい。ここにまつげ美容液塗ったら眉毛生えてくんのかな。でもなんかまつげもさ、変なとこから生えてきてるんですよね。多分まつげ美容液がちゃんとキワキワに塗れてなかった証拠なんですけど、なんかめっちゃ小まつげ、他のまつげがこっから生えてきてるとしたら、なんか気持ちこの辺から生えてる2本ぐらい、こうやって。そう、だからその毎回キワキワに濡れてないわけじゃなくて、多分綺麗にちゃんと濡れてる時と、なんか全然適当に塗ってる時があるみたいな。そう、うちのまつげちゃん、まつげ事情でした。メイク道具どこまで持ってこうかな。でもレミタンのまつげはなんかもうさ、束感しすぎてさ、5本ぐらいしかないじゃん。そう、あれが可愛いんだけどさ、あれはあれでレミが可愛いんだけどさ、束感うますぎて5本ぐらいしかないんですよ、もうもはやね。でもバッキバキなの、その分束がめっちゃ上手だから。そう、JK って感じ。お腹すいた。何食べようかな朝。でもさ、前にさ配信でさ、なんかさ、レミちゃんのまつげは5本しかありませんでしたねみたいな、私のとこに来たんですよ。いや知らんよと思って。そう、いや私に言われてもみたいな。そう、なんかメイク配信、その時も多分メイク配信やってた時なんですけど、私に言われたとて私がレミのメイクを変えれることはないんだが。おもろかったです、それ来た瞬間。ちょ、笑わないように我慢したけど。この私がいつも使ってる色たちがの底が見え始めてますね。この辺、こことここと、こことここ、 1,2,3,4 色の底がちょっとずつ見え始めてて辛いです。ブラウンはここ、これとこれとこの色とこの色は使ってます。この目の際に
いつも。作ってますね。え、全然残りで1ヶ月以上持つ。うちこれだってチーム経営の時代から使ってるからね。うん、3年、いや多分本当は美容的には良くないよ。なんかこういうのってメイクのね使用期限みたいなのあるので、そう本当はこれはね12ヶ月以内に使い終わってくださいっていうやつそう、でも別にこれ使ってて肌荒れたってこととかないし、まあいっかなって思ってます。私はまあ荒れたらね中止しますけど、すぐ。過ぎたらどうなる。いや多分、いやどうもならないとは思いますよ。ただやっぱ衛生的にもうん、なんか良くないんじゃないですか。私本当に物によるんですよね。なんかいやこれはいけるけどみたいな、変なところが、潔癖まではいかないと思うけど、え無理ってなっちゃう。そう、でもこれはメイク道具はいける、うん、今目の際に茶色を入れてます。ここの賞味期限切れ、物によるね。いや本当はね食べない方がいいんだと思うんですけど、物によります。納豆とか1日2日ぐらいだったら、なでも納豆なんてもう元から発酵食品なんでって思っちゃうタイプ。橋本でもこの間コンビニで買った商品を賞味期限2日後ぐらい、あ1日半後ぐらいに食べたんですよ。時間的に1日半後ぐらいに食べたら、なんか2口目ぐらいでなんかお腹痛くなりそうな気持ちがしたの。お腹痛くはなってないんだけど、お腹痛くなりそうな気持ちがしたからやめました。あやめとこう。卵ってさ生ダメじゃないの？すぐ腐るんじゃないんですか？卵ってダメって思ってた。いいんですか？そんな半年は嘘、半月2週間、2週間と半月って一緒か。卵って平気なの？卵ってすぐ絶対に賞味期限以内に使わないとダメだと思ってた。すぐ腐るから。そうなんだ。いやいや私はちゃんと賞味期限以内に使います。お腹痛くなりたくないんでお腹痛いが一番しんどくないですか？何もできない。薬飲むことしかできない。頭痛いも薬飲むことしかできないんだけど、頭痛いはなんかまだ平気なんですよね。お腹痛い方がしんどい。頭痛いはしょっちゅうだから、もうなんか、
そう、賞味期限以内に使うのが一番ベストですよ。よくない、そういうところで。嘘嘘、アイドルとしては嘘。アイドルとしては嘘。今の話もう一回なかったことにさせて。いや、私昨日メイクさんと話してて、いや、なんか思ったことがあって、まあ絶対にそれはしないし、絶対に難しいことだっていうのは分かってるし、それそのこと自体がねめっちゃむずいことだっていうのは分かってるし、まあ、やらないよやらないし、まあ、なんかふと思いついちゃったみたいなことなんですけど、そういえばみたいな、え、これってさみたいな気持ちでこうメイクさんと話してて思いついちゃったことが一個あって、あのー、里親になれば、まあだから里親になれば別に誰も怒らないんじゃないと思ってそう、なんて言うんですか、別に相手がいるわけでもないし、いや絶対その子供を育てるっていうのはすごく大変なことっていうのは、私がね、友達が今あのベビタンを育てているので分かっているんですけれども、そう、人間の動物はさ別にみんな飼ってる人いるじゃないですか、いっぱい。そう、え、そう思っちゃったんですよね。ふと。今だから、まあ言うならばめちゃめちゃこう極端な話をすると、まあそりゃ私も友達のねベビタンを見て、あみたいな、可愛い、自分の子供が生まれたらどうなるんだろうってそりゃ考えますよ。めっちゃ自分に子供がいたらどうなるんだろうってめっちゃ考えるんですけど、でも今まだアイドルやってたいって昨日ねツイートしたけど急に思ってるから、相手いらないなと思って。そう、でも子供がってなったら、え、そういうことじゃんってなって、いや絶対本当に大変なのは分かってます。子供を育てるっていうことはとても大変なことっていうのは、私が分かってる以上に大変なことっていうのは本当に分かってるんですけど、だからそんな簡単に言うことじゃないよっていうのは分かると思うんですけど、そうだってさ、そしたらさ、相手がどうだとかならないじゃないですか、皆さん的には皆さん的には別になんかどうだどうだこうだこうだってならないじゃないですかって思ったんですよね、急にね、昨日メイクさんと話してて。いや、じゃあ例えば、そう、想像としてです。じゃあ例えば、じゃあ
お前がってアルピオンがこうじゃあ他のね県でじゃあそれこそ他の県になんかお仕事静岡とかってなった時にどうすんのみたいな、そうその質問はもうやめてくださいって感じそうでもなんか本当に思っちゃった昨日。大変なのは分かってる、めっちゃ分からない以上に絶対大変なことはあるし、なんかその大変なことがあるからこそ自分のそうやって生まれてきてくれた子が可愛く見えるのも分かるんですよ。そうでも別に多分これって契約違反もしてないだろうし、そうえでもそれになんかつべこべ言う方がおかしくないですかって思うんですよ私はそう別に違反してないしみたいな、しないですけど、アイドルやりながらしないですけど、でもそういう考えもあるよなっていう考えに至っただけ、ふとねふと思っただけね。よし顔の基本が完成した。待ってアイロンしなきゃ。チークとまつげと何入れる？ルールをかいくぐ、でもさ、だとしてもさ、じゃあなんか言うんですかって感じ。私はこう子供が欲しいと思った。でその来てくれる子はまあ知らないですよ。でもまあママパパが欲しいと思ってくれてる子もいるじゃないですか、そりゃ。でママが欲しいと思った子が来てくれる。で皆さん的には別に私には相手はいない。何も悪くないと思って。そう。何も悪くないじゃんと思って。思ってしまった。しないですけど、しないですけどっていうことを前提にした上でね、多分できない。普通に今自分の生活でさえままなってないのに、そんな人を同時に育てるなんて絶対に無理。まだ私には絶対に無理だからやんないけど、大変なことも分かってるし、私が分かってる以上に大変ってことも分かってる。だから分かってない大変な部分もめっちゃあるってことも分かってる。そうだからやらないけどもっていうのを前置きにした上で、そうやらないけども別に悪いことではなくない。収入問題はありますけどね、そりゃ自分の子じゃなくてさ人の子であるわけで、結局はそう、ちょ究極すぎるこう話に至っちゃったよっていうだけね。昨日メイクさんと話しててそう思っちゃった。すいません突然突然すみません。あれ
あれれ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 、下地、下地入れた？入れてないよね。下地さっきあった。信頼できる人を見つけてもらった方がファンとしては安心。あれそうなの？違う、今の話はこうアイドルしながらでもできるんじゃないみたいなことが前提です。そう、アイドルしながらでも子育てできると仮定した時の話です。そう、そう、メイクさんとそんな話になったのよ昨日。いやもちろんそういう話にもなりましたよちゃんと。いやじゃあ収入はとか、ハルピョン料理できないでしょとはいそうそうですけど、ハルピョンと同じカップ麺とかじゃダメなんだよって言われて、カップ麺食べてないです食べてなくはないけどそんな頻繁ではないですって言ってましたの話ね。なんか真に受けられちゃったらどうしよう。真に受けてもらってもいいんですけど、でも結構私的にはメイクさんと話してる時は本気だった。何歳までに子供欲しいとかありますか？いや、あの私の人生設計はもう狂ってるのではい、全然ないです。産めるなら産みたいし、いろんなものに恵まれたらねって話ですね。はい、子供なんてもう恵まれたらじゃないですか。相手もそうだし、自分もそうだし、恵まれないと別に、でもまあできないからといって恵まれてないわけではないとは思うんですけど、なんていうんですかね、こういろんな運命が重なった時です。前にアイロンにコーンスープこぼして、ちょっとコーンスープっぽい匂いする辛いいやでもなんか本当こういう考えに至ってるのはマジでその友達がね、そうベビタン産んだ友達がいろんなお話をしてくれたからであって、そう別に私一人の力でこんななんかすごい寛大な考え方に至ったわけじゃないんで、本当にその子もいろいろ経験してこの私にそんな話をしてみたいな話をしてくれただけであって、あの全然なんかハルピョンすごみたいな、違います私は何もすごくないです。今日はストレート、本当は巻こうと思ったんだけど、
そうなったらプレゼントを送るときぴょんちゃん1割子供ちゃん9割、え、ありがとう、逆に嬉しいよ。うん、みんなでぴょんずみんなで育てていく子逆に嬉しいよ。でも私もともと AKB が好きだったじゃないですか。だからそのなんて言うんですかね、まあ、言い方悪いかもしれないですけど貢ぎ癖はとてもあるんですよ。はい、今その対象がないからあのお金を貯めるのがすごく好きになっているだけであって、もともと一ファンだったんで貢ぎ癖がすごくて、そう、もうプッチョが出たらもう全もうなんか推しじゃなくても集めたいみたいな、そうだったから、なんか今それがないんですね。だから早く早くなんか貢ぎ対象欲しい。あ、確かに通帳に貢いでるって思えばいいのか。あー、なるほどね、それいい、いい発想だわ。お金はないですよ、全然お金はないですけど、お金はないですけど、なってる。やばい、30分。通帳に貢いでると思えばいいのか。あ、面白いな、その考え方。そう、でも全然あれですよね、私ほんと課金とかもしないし、いやなんか意外とね、そう貢ぎ癖あるとか言って意外とないみたいな、どっち、いやなんかわかんないんですよね、何なんだろう、なんか自分が得するものに貢ぎたくはないみたいな感じなのかな。でもプッチョとかって別に自分が得するものでしたよね、集めて嬉しいっていう、何なんだろうね。すごい前髪すごいことになってる。いや、富山、あ、だだ、富山は白味噌赤味噌分からん。対象が欲しいのかもしれない、確かに。なんかさ、それこそさプッチョとかはさ推しが喜ぶ、わかんない、なんでなんでだろうね、わからないです急にわからないです。なんで、うん、収集癖、変な癖をいっぱい持ってますね。貢ぎ癖やら収集癖やら、まつげやってない。まつげは多分ギリギリリハ終わった後に
できる時間があると思うからその時にやる。あ、着替えもしなきゃ。そういえば私パジャマで出るわけにはいかないんだ今日の握手会パジャマ、私会パジャマってわけにはいかないんだ。13時からだからまだ余裕。いや全然リハがあるんだよ、ライオンの。ライオンのリハがあるの私には。私と同じもの欲しくなる、わかる。でも高見さんちょっといろいろ持ってるものちょっと高いちょっと高いからな。そうちょっと厳しい。そうだからみずみんとかがさ、クロミちゃん好きじゃないですか。だからクロミちゃん見たらあげたくなっちゃうんですよ。そう、もうあったかくない、冷たい。アイロン持ってこ、ちっちゃいやつ絶対。え、ってか誰も気づいてくれないんですけど前髪切りました。あと前髪の量も増えました。はい、ちょっと触覚が減りましたね、むしろ。なので、はい、誰も気づいてくれないんですけど自分で言いますね。やばい。なんか好きすぎてなんか気持ち悪いんで早めに配信終わってご飯食べます。マジで気持ち悪い早めに終わってご飯食べてって感じで。それでは着替えもしなきゃいけないんで、あー本当に気持ち悪い、お腹空きすぎてる。ランキングを読みたいと思います。1位イバジュンアットカラコン発売誕生日おめでとう。2位鉄道ナイトアット今日新宿と劇場行くよーさんありがとう。3位直吉さんありがとう。4位ギャローさんありがとう。5位ツッチーさんありがとう。6位マックミックさんありがとう。7位ディスクさんありがとう。8位ベアーさんありがとう。9位マジカナバナナちゃんありがとう。10位3000円なぎぴょんずゆりなさんありがとう。11位抹茶うどんさんありがとう。12位としさんありがとう。13位炭酸さんありがとう。皆さんありがとうございます。夜はね配信ちょっとわからん。でも明日1日オフなので、そう、まあちょっと明日オフな分今日もしかしたらあれするかもしんない。自分の中でこう自主練、この春コンに向けての、そう、明日一日ちゃんと休む分今日自主練するかもしれないんで、ちょっともしかしたら夜配信できないかもしれないんですけど、やれたらやるぐらいでよろしくお願いします。今日はぜひ劇場と、もう一回行きますね。今日は、新宿一部、そして劇場の二部、そして、劇場の、での生配信の3
3つぜひともよろしくお願いします。あの劇場と新宿どっちかしか行けないけどどっちか迷ってるみたいな方はぜひ劇場に足を運んでいただけるとハルピョン的にはとても嬉しいので、めっちゃ迷ってるんですよ、まだどっちも行ける、まあ時間的にはどっちも行けるんですけどどっちかしか行けなくてみたいな方はぜひ劇場でお待ちしてます。それでは最後にキャッチフレーズをして終わりにします。はい、先のようにピョンピョン飛び跳ねるのはハル、ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプで6184盛り上がりの皆さんにキュッときたいことだけスチャーテム県出身アルピアンことアジノタラナでした。それではまたね、ありがとう、お腹すいた、バイバーイ。